今回福振りを開いたきっかけは、まあ、授業の一環というのもあるんですけど、まあ、地元の住民と関わりたいという思いで開かせていただきました。準備から販売までの流れと、そのやっぱ事前にロールプレイングをするということが大事だと実感しました。経営の準備から販売までの流れを学びたいなと思って入ったのと、やっぱり役場に就職したいなと考えてたりするので、町の方と交流できたりするので、そういうのを学びたいなと思って参加しました。やっぱり接客っていうのは、どの仕事についてもお客さん、営業とかでお客さんに関わる時とかに必要になってくる能力だと思うので、そういうところからいろいろ学べたらなって思っています。